はい、今日はですね、令和6年2月7日ね、21時9分を回ったところでございます。今日7の日やったんでね、まあ、7の日、7の力、ね。あの頃は、はぁ、7の力。いや、まだはん予約してんけど、ナンバー。本館はなんかボロボロの数字で、新館が60何番やったんかな。まあまあ、言うてももう家おって9時半やったからもう間に合えへんかってんけど。まあ、どうせじゃぐらいやし、打つの。朝一から行く必要ないしよ。ザラザラしてたらね、もう夕方5時回っちゃってね、お風呂入ってね、してたら。これやっべえ思って。だからちょろっと行って、もう6時ぐらいに着いたんかな、南に。でも一番手前のね、D から。さっと入って、スルッと回って、
ああ、今日はマイジャグねえなーと思って、しゃーなしアイム見たら、おっ、なんじゃこれってみたいなね、アイムがあって。レギュラーも、まあまあそこそこええし、合成確率もね、100何分の1やったんかな。もうこれなんで捨ててんのみたいな。で、なんで隣でビッグ1レギュラーやゼロの台を、400分の1ぐらいの台を一生懸命回してんのおっさんみたいな。まあ、仮想点あるあるやけどね。なんか、あそこの店は、たまにびっくりする台が落ちてるから。で、そのびっくりする台に座ったら、1万円くらいはまった気もするけど、なんとね、1000円どころか。これ、ほんま物を薄いちゃう。1ゲームでね、ボインレイ。1ゲーム過去ボインレイから始まって。まあ、ジャグレン1000円が単発やったけど、120ゲームでびっくり引いたんかな。ほんで、その次またびっくり引いて、中段チリまで引いちゃって。中段チリバーズロイまで引いちゃった。これ、高設定やろ思ったけど、最後、130分の1ぐらいまで行って、レギュラーがものごつ死んで500分の1近くまで行っちゃって。しかも400分の1か。これはねえなぁと思って、もう帰ってきたけどね。最後220のちょっと回し。その前の220の前のビッグも330回し。ちょっと前すぎたかなぁ。だいぶメダル減らして帰ってきたけどね。わけか、まあ、1000円、総投資1000円というか、総投資3枚。総投資3枚。回収が8000円、8円。ありがとうございます。今日1日プラス7000円。1時間ぐらい。まあ、2時間ぐらいおったかな。で、2月ね。3勝0敗。プラス2万6000円。もう、行くたんび日当やで、マジで。やばない。毎日言ったら25万ぐらいなんで、月給。プロやな、ほんま。ほら、クソな夜勤やめたろかな、もう年は。ははは。ということでね。今年まだ2万2000ほど負けてるんで。まだ負けてんの ?1 月どんだけ負けとんねん、ほんま。ということでね。まあ、これで、あと YouTube がね、バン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 収益超えたらね、なんも言うことない。ということでね、休み今日で終わりなんで、明日からまた夜勤4連勤。どうでもええわ、ほんま。いや別に夜勤やから、昼間ジャグラー行ってもええねんけど、もうバカバカしい。夜勤の日に限って言うたら、拾うからね、4時ぐらいに。もう帰らなあかんやみたいな。だからもう行きたくない。それで、ね、明日から4連休なんでね、またちょっとも行けませんけど。で、そろそろね、健康診断来るんでね、今回はバリウムないと思うけど、また健康診断血抜かれなあかんしで。まあそんなことないでね。肉でも食うてね、酒でも飲んで、ね、ゴロゴロします。ありがとうございました。いや、ジャルが簡単だわ。